ご視聴ありがとうございます。今回は、フィギュア開封やっていきます。こちらになります。はい、グッドスマイルカンパニーさんからポップアップパレードですね。映画プロメア、ガロ・ティモスとリオ・フォーティアです。で、最近発売になりまして、到着しました。今回はですね、これを開封していきたいと思うのですが、すいません、2個だと結構時間かかってしまうので、今回は片方だけ、やりたいと思います。こちらで、リオの方ですね、開けていこうと思います。まあ、リオの方が人気でしょうしね。まあ、そんなわけでよかったら見ていってください。ではですね、早速開けていきたいと思います。まずパッケージ、こんな感じになってます。なんか面白いですね。このポップアップパレードもプロメア風になっています。はい、では開けていきましょう。私プロメア本当大好きなんですよ。まあ、もちろんグレン・ラガンですとかキル・ラ・キルなんかも大好きなんですけどもね。プロメア映画館熱かったですよね。で、今回のこのポップアップパレードのシリーズなんですけども、私の動画ではワンパンマンのジェノスに続いて2代目になります。このシリーズって台座はこんな感じでかなりシンプルな作りになっているんですよね。はい、そして本体ですね。特にパーツが分かれたりとかはないですね。というわけで、台座に刺しまして、はい、もう完成です。早いですね。まずは、全体がこんな感じになってます。で、このポップアップパレードのシリーズなんですが、すべて3900円均一っていう統一のシリーズなんですよね。まあ少し小ぶりなんですが、多分ノンスケールですかね。おそらく10分の1スケール前後かなっていうとこだと思います。結構最近始まったばかりのシリーズではあるんですけれども、結構もういろんなキャラが発売されてるんですよね。はい、ではお次ですね、全体を回しながら見ていきたいと思います。このシリーズって発売も早いんですよね。予約が始まると約4ヶ月くらいで発売日っていう風になるので、今回もこれ8月予約になりまして、12月に発売されました。で、まあ普通のスケールフィギュアなんて1年前後発売までかかったりなんていうのは当たり前ですからね。キャラクター作品の興味が薄れたりなんてこともあるかと考えると、やっぱり早めに到着っていうのはいいですよね。はい、ではですね、近目から、各部を映していきたいと思います。まずは一旦、ご覧いただければと思います。はい、ではまずお顔から見ていきましょう。どうでしょうか。普通にいい感じですよね。薄めな色っていうのも劇中っぽさ出てますし、髪の毛の影のグラデーションなんかもしっかりされてます。小さめのフィギュアのヘッドとしては全然十分かと思います。で、お次がまあ衣装なんですが、少し整形のザラつきですとか塗装のズレなんかもちょっとはまあありますが、まあ低価格フィギュアとしては全然こんなもんですよねって感じかと思います。まあもうちょっと大きければさらに細かく造形されたりもしてそうですけどね。まあ、例えば炎とかも劇中通りカクカクしたような感じっていうのはまあちゃんと表現されてますね。これよく見ると面白いデザインですよね。左はグリーン、
右はピンクっていうラインが入ったデザインになってます。まあでも本当全体的には綺麗な印象で、あの安いフィギュアにしてはもう本当全然十分だと思います。それでまあ最初の方にも言ったんですが、台座はちょっと残念と言いますか、タイトルとかあったら、かっこよかったんですけど、まあ安価ですし、他のキャラとかもこれで統一されてますし、まあしょうがないですかね。はい、ではですね、最後、いくつか撮ったものも写して終わりにしたいと思います。まあでもこれ女性に人気ですよね。でまあ私こういうのも全然大好きなんですけども、かっこいいのが好きなんですよね。でまあ4000円しないフィギュアですし、値段、あと大きさとかも本当女性とかにも向いてる気がしましたね。結構おすすめだと思います。はい、以上になります。今回のフィギュア開封はグッスマさんのポップアップパレードシリーズで、映画プロメアからリオフォーティアでした。いかがでしたでしょうか。でまあ成形のちょっとした荒さですとか塗装のムラ、少し感じましたけど、ほんとこれ3900円ですからね。やっぱり安いですし、個人的にはまあ全然我慢のできる範囲でした。あと割引もちょっとあるので、3500円くらいでは購入できるかと思いますので、本当安いですよね。あのスケールフィギュア7分の1、8分の1なんて、1万ちょっとなんて当たり前ですからね。その半額もしないでこのクオリティでフィギュアが手に入るっていうのは、あの全然ありだと思います。てか本当普通のスケールフィギュアって12,000〜13,000なんて全然しますからね。ポップアップパレード3体買えるっていう風になるので、これ集めやすくていいと思います。好きな作品キャラなんてシリーズ出たら全然買っちゃうと思います。でまあもしかしたら結構もうシリーズたくさん出てますので、キャラによっては出来がいまいちなんてのもあるかもしれませんが、このリオに関しては普通に良かったと思います。でまあこのポップアップパレードのシリーズでしか今のところ発売がないキャラなんていうのも全然いますし、そういったものっていうのは今後も出るようだったらぜひとも買いたいですね。で近いうちにですね、もう一つ発売されましたガロの、フィギュアもですね、開封やっていきたいと思ってますので、そちらも見ていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。はい、ではですね、今回は以上になります。最後までご視聴いただきありがとうございました。次回もぜひまた見に来てください。それではまた。